チェックオーケーです。それではオープンからスピード6、スタートいたします。オートクラッシュ、トップは黄色い車、こちらが逃げた。ハーゼッツの1番上松選手の車か。おっと神田選手だ。神田選手がトップで追加。上松選手、渡辺選手、清水選手、中尾選手の順。おっとここでトップがちょっと指接触、かなりリーダーが詰まった。1位の車はこれから計測ライン、ストレートと違っていった白と青。おっとここでミス。ここでトップは赤いゼッケンの1番に戻ったか。そうです、上松選手は1位、2位川田選手、渡辺選手、中尾選手、清水選手。選手とガンダ選手の差は約 1.5 秒。上松選手の車は、白に黄色いカラーリング、川崎に赤、今ストレートをこちらが切った。来週から2位に入る車、これが上松選手の車。上松選手が、今8周クリア、9周目に入っていった。残り時間は25秒。現在の順位は上松選手、川田選手、渡辺選手、中尾選手、清水選手の順位。残り時間は間もなく10秒。ここでタイムアップ、2コースゴール。4コース、5コース、3コース、1コース、3コースゴールです。はい、電車ゴールトップタイム、上松選手12周2分9秒11。